重ねに受け入れた夢のようにラジオにいらない曲を流している何すればいい一言もいなさらならららら世界中にあるならららら世界中にあるならららら考えているならららら叶うかなっているMy inspiration comes now when you hear the tune. I want my head to run for the melody. You want to be with me, just la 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 la. Don't you see this song? 音は家がなをている。何これをと話したい。何すればいいともわくてどこともいなさらららららら世界中にあるならららら世界中にあるならららら今考えて